もないと二次損傷を引き起こす可能性があります。職人は非常に熟練しており、すぐに取り外しを完了します。次に新しいシールリングを取り出し、正しい位置に順番に取り付けます。メインオイルシールの取り付けにはロープを使用します。すべてのオイルシールを取り付けた後、数人の職人が協力して油圧ロトを持ち上げて取り付けます。すべてのボルトを固定し、すべてを締め付けた後、機械を起動して油圧ロットが正常に動作するかテストします。問題がないことを確認した後、ショベルカーに取り付けてテストします。問題がなければ、このショベルカーの修理は完了です。